純平黒かったら一番くね。何してもキモいじゃん。違う、今が一番マシなんだ。何してもキモいってかわいそうだ。やめてくんね、もうそういうの一回やめていかないと。兄弟チャンネルで俺を見せる。じゃあもう解散ですよ、そうなったら。なんで？そしたらもう兄弟でやってる意味ないから。意味が分からない、意味が分からない。これ何、けなされるためにやってるの。兄弟っぽいじゃん、やっぱキモいとか言うの。度が過ぎてますよ。皆さんも気づいてます、度が過ぎてますよね、皆さん。普通の兄弟でもこんなキモいって言うの。やめないよ、純平のこと褒めてたらキモいよ。褒めなくていいの。待って、じゃあもう本当に本当に、じゃあもう本当に何も言わないね。違う、マジで何も言わないって。マジで何も言わないわ。ダメだよ。分かった分かった。なんかさ、こいつさ、なんか大人ぶってんのうざいとか、もうバイオリンハーみたいな、上から上から。マジ分かった、マジ分かった。こいつうぜぇ。もう言って、言っていいじゃん。めんどくせぇ、言えばいいじゃん。あ、大丈夫、本当に。もういい、もういい、もう分かった、分かった。本当だ、本当だ、大丈夫、大丈夫。マジ大丈夫、無理してない。全然もういい。あ、もういい。もういい、いいよ、いいよ。好きにして、好きにして、全然もう俺でいいから。本当マジで。やめて、言って、言って、言って、本当に大丈夫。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 いくらでも言ってください。あ、マジで。いや、そうやって言ってくれないと俺気づかないから。じゃあ来て、もうそのキモさん気づかない方がいい。大丈夫、大丈夫、大丈夫。それでも気づきたい。あ、もう本当に気づかない、もう気づかない、大丈夫だから。俺の場合は心配しない。あ、だから言いたいように。あ、じゃあ、あ、言いたいように言うなら言わない。あ、大丈夫、大丈夫。それでやめて、もうそういうのもやめて、無理しない。中町です。